出張ザ・リップスのイタルちゃん。はい、ということでやってまいりました。すごくないですか？連載ついに10回目10回目すごいですね。もう2年前ぐらいからね、やらせてもらって、聞くところによると連載が10回も続くってなかなかこう珍しいみたいな。そうですね。自称ご長寿連載としてここからやっていきたいなと思うんですけども、私たち今日はですね、その10回を記念しまして、水か豆腐引きという2年前にできた、ちょうど私たちも連載2年前くらいだからやって時を歩んできて同期です。はい、ということで、ここだってずーっと私たち生まれてから、もう開かずの踏切って呼ばれててね、ここ通るときはすごく苦労したよね。こう遠回りしたり、そうだね、待ったり、もうあっちをぐるっとね、そうで、党の人とかね、こう駅を通っていったりねしてましたよね。すごい余談なんですけど、私免許を取ったばっかりの時にここを通らなきゃいけなくて、で、次だってなった時にカンカンカンってなっちゃってどうしようって、すごい取り立て怖いよね。テンパったの覚えてます。あるある。今ね、地下バイパスになったりとか、こうやってね、デッキ歩道橋ができたりと便利な手塚になってきてますけど、これからどんなところに行ってみるとかしたいですか？私たちの楽曲はこう結構ロックンロールなんですけど、なんだろうな、みんなで歌える歌っていうイメージを持って作ってるので、こう子供からお年寄りの方までこうすごく幅広い方にね、なかなか普段ライブハウスじゃ出会えないような方たちにも届けられるように、この連載いろんな場所に行けたらいいなと思います。どっか行きたいとかあります？私はですね、なんかこうアクティブなことをもうやってみたいなと思って、梅のもぎ取りみたいな。そう、梅のもぎ取りとかやりましたけど、なんかですね、下倉田町、ここからもうちょっと行ったところにアーチェリーができる場所があるみたいで、そうなんだ。そことかにちょっと行ってみたいです。最近戸塚にボルダリングのジムができたらしいっていうので、そういう中でスポーツとね、音楽だけじゃなくてね、一面も、スポーツの街としてもね。そうですね、はい、できたらなと思います。ということで今回は、10回を振り返っちゃうよっていう、回を紙面でもねお届けしたいと思います。それでは10回目連載を振り返ったるちゃん。